どうしたの。これも新発見ですよ。これ魚だと思うんだけど、これ気のせいかな。ほら、あれ何あれ、ゆらゆら揺れて黄色い物体ですよ。こんにちは、森田部長。おはようございます。今日は今日はあのまたあのやってきましたよ。スリームパークです。スリームパークに海の広場です。はい、前回僕はね、ここでまた釣れなかったんで。そうだね、ここでね、まともに魚が釣ったことがないので。そうだね、だからやっぱりね、もう仙台って言ったら多分みんなここだと思うんですよ。ね、来る人多いと、ね、多いと思うんですよ。まあ、ここで本当に何が釣れるかをね、そう、検証、検証、ね、見せつけたい。はい、ただ噂で聞くと俺たちじゃない人は散々釣ってますよ。うん、なんかいろんな魚釣れてるっていう話なんで。そうです、我々が一番やりたいサッパを釣って泳がせてヒラメ釣るっていうのもね、まあ、我々じゃない人間は散々やってますよ。クリアしてます。そうです、我々だけが一番やりたいと言いながらできてないんです。そうです、ただね、はい、やりたいので、それをね、はい、なんかデッキにすごい虫がいますね。これ 何虫、船虫っていうの。船虫ですね。すごいですけど、これすごいね。結構ね、いっぱいいるね。うん、これ針につけて、あ、やる、あのっていうのもあるよね。人もいますよね。そういうのもあるね。はい、ただちょっと僕は船虫は触れないので。今日はどういう釣りなんですか。あ、今日ね、泳がせです。泳がせ、あ、またサッパ、ね、サッパじゃないの。泳がせでね、実はね、はい、実はね、あ、買ってきたの、銀平。あの銀平がね、人気すぎて品切れ、はい、私たちが宣伝しまくったおかげで、もう、あ、そうなの、多分そうだと思います。俺たちあれだね、マリンから表彰されてるね。ありがとうって、銀平の宣伝部隊としてね。銀平じゃなくてね、今日お店の人から、はい、まあ今日これを託されました。あ、これは土壌ですね。そうですね、これでまあ泳がせもできます。はい、土壌の泳がせで狙う魚は何ですか。やっぱりヒラメです。そうだね、ヒラメ、ヒラメか、まあこれね、本当沼ではよく我々使いましたけどね、はい、じゃあ今日はここで使いたいと思います。いいものを釣ると。そう、生きがいいです、非常に。はい、頑張りましょう。これでね、やります。頑張ってくれよ。なんかまあまあ大きいな、土壌、少し大きく見える。はい、魚めっちゃ増えてますけど、ほら、タチウオのちっちゃいやつですかね。ほら、ほんと、ほら、すごいいっぱいいるじゃないですか、群れで。ここに、真下、そこ。あ、ほんとだ、タチウオみたいに見える。タチウオみたいな、そうです、タチウオのすげえチビバージョンみたいな。あ、サッパもいる。あ、サッパいる。ちょっと、土壌だけじゃ心もとないんで、サッパも釣りましょうよ。そうですね、サッパとかなんかいろいろ泳いでますよ。なんか期待できる。今日はね、あ、潮がちなみにいいんですよね。潮はこれからいいんです。これからいいんですよ、ね、今はイマイチなんだけど、今からね、どんどん良くなっていくんで、今から1時間、2時間後。そうですよね、最高になってきます。あ、でもやっぱサッパいる、いろいろいる。いいぞ。よし、じゃあちょっとね、相馬さばきもここでしていきますからね。はい、はい、こんにちは、全然釣れない初心者釣り師、アパレ熊五郎です。今日はね、釣りの前に宗蔵部長がサーフルアーフィッシング2022でね、最初に生き物を引っ掛ける日はいつかっていうクイズやりましたけど、あれ6日目っていうことでね、新
ててくださった方がね、この3名の方でした。はい、紙に書いてました。これでね、今日抽選します。商品はね、この当たった人はこれね、この T シャツです。これは紺色にね、水色で入ってますけど、これと一緒です。これはグレーに黒で入ってますけど。いいですね。はい。こういう T シャツです。はい。これ、まあ同じ模様入ってますけど、開けませんからね、このままね、袋のまま。これで抽選します。これをね、折りたたんで、ちょっと宗像部長に引いてもらいます。この中から引いてください。はい。中見ないで、とりあえず。はい、はい、T シャツ当たる人、決めてください。T シャツ当たる人はこの人です。はい、開けてください。タコ釣り師匠さんですね。はい、はい、この人がね、T シャツ当たりましたからね、おめでとうございます、はい、あとじゃあ宗像部長と何だっけ、ツイッターの DM かなんかでね、ツイッターかインスタの DM で連絡を取って、そのネイビーに水色でデザインされた T シャツをプレゼントします。おめでとうございます、はい、おめでとうございます。じゃあ外れたね、お二人外れたんだけど、 T シャツは、はい、ただこれじゃあ、はい、はい、まずこの坊主連盟七ヶ浜支部のねステッカー、これ当たる、はい、はい、誰が当ててください、はい、はい、いきますよ、はい、お、はい、はい、マサツリシさんね、マサツリシさんがこの坊主連盟七ヶ浜支部のこね、支部ですね。で、まああともう一人残った人はこの、これ、はい、こっちの坊主連盟、坊主連盟のね、初代のね、全国の全日本坊主連盟のステッカーね。こっち、そうか、七ヶ浜、こっち全日本ですからね、はい、釣りもにさんと一緒にやっておる、その活動の一つのステッカーです、はい、その坊主連盟、全日本坊主連盟のステッカーが当たったのは誰ですか。はい、はい、まさかつ様、はい、なんか読めないでしょ、すいません、ごめんなさい、もし失礼なんで、はい、そうだね、間違って読むと失礼だから、はい、まさかつ様に当たりました、はい、そのね、全日本になりましたということで、じゃあこの2022ルアーフィッシングチャレンジのクイズは当選者以上でございます。はい、はい、まあまた何かね、あれば次はほら、食べられるクラスの魚釣るのは何日かっていうのあるじゃん。そうですね、あのクイズね、ちょっと間違ってる人いるけど、本当にリリースしたらもう、例えばヒラメの35センチでもリリースした場合含まれませんからね、持ち帰ってこれを食べるぞってなる魚を釣るのは何日目かっていうクイズでしたので、そうです、それをぜひ答えて、次のね、そこでもまた T シャツ作ってプレゼントしますので、はい、はい、皆さんちょっと最後まで動画を見ていただければと思います。はい、よろしくお願いします。はい、じゃあ今日の釣りやろう。はい、じゃあもう開始しますか。はい、はい、3M はね、ちょっとルールがありますんでね、釣り竿は3本以上禁止、はい、あと捕獲用のカゴは禁止、はい、物を置いて場所取り禁止、りました、迷惑行為禁止です。はい、ちょっと改めて我々も騒ぐのはやめましょう、静かな釣りを。そうですね、それから投げ釣りが禁止みたいなので、柵からね、越えたところから手を出して下手投げでね、放りましょう、はい、だからここではジグとかできないんですね。そうですね、昔ルールがもうちょっと緩かったところはね、ジグで遊べたけど、太刀魚を釣ったこともありましたけどね、熊頃は、はい、じゃあつけてください。そうですね、まあ、サクチクもです、はい、漁場の大きさ測りましょうよ、漁場の。そうですね、はい、久々に大きさ見せてくんの登場です。はい、これね、いきますよ、はい、まず何センチの釣ったか、はい、何センチの漁場を泳がせて釣ったみたいなことに言いたいんで、はい、2匹同時に泳げませんですか。ちょっと待って、なんか大きいの、大きいのと小さいのいますね、やっぱ測りがいがあります。うん、ちょっと待って、はい、それ戻してください、これ戻したい。お、やばいやばいやばい、あ、やばいやばい、隙間に入る、隙間に、はい、いいです、こっち、あー、やばいやばい、大きさ見せてくん、うん、これはね、ちょっとニョロニョロして、はい、測れません。測れない、計測不可能、はい、計測不可能、はい、あ、でも約ね、10センチ、はい、約10センチにしましょう、はい、10センチの土壌を読ませます、今からね。はい、針につけてくださるんです。今日は君が活躍してくれることを願おう。口先に、そうです、はい、口先ちょんがけ、はい、で下手投げね、はい、
まあキャストはできないから、うん、キャストはできないから下手で軽くお願いします。おお、泳いでいった。結構すぐすごかったですね。今シューラーって言って泳いだ。泳いでた。これでこそね、魚を引きつけますよ。これはすごいぞ。はい、なんか今日少しじゃ あとは町の釣りですね。今日はそうですね、ここ、はい、どうしてもねここで釣りたいんでね。はい、はい、頑張りましょう。はい、頑張るというか途中に頑張ってもらいましょう。はい、泳がせが今始まりました。始まりましたよ。スタートです。ドラム緩めたりもやっぱりいつも通りの手順でやる。我々はそうですね、はい、あの基本的なルールはちゃんとしっかり守って、万が一エイとか来た、あ大物来た時ね、うん、竿持ってかれますから、ね、それ一番ねがっかりするから、こんぐらいですね。はい、がっかりするからさ、まああとはこうやって待つ、あとは来るのを待つと。はい、わ、はい、かりました。いいですね。はい、タオル丸ると便利ですよ。はい、タオル丸ると便利ですよ。はい、タオル丸ると便利ですよ。楽しみだね。はい、そうですね。土壌を食う魚だからそこそこの大物が来るはずですね。そうですね。はい、わかりました。はい、じゃあ待ちましょう。はい、当たりが来るのを。わかりました。はい、じゃあ私もね泳がせスタートします。大きさ見せていくんでね、土壌を測ります。はい、はい、今計測中です。センチかな。あ、結構9センチ。はい、9センチの土壌、これを泳がせます。こんな感じでね、針につけました。じゃあ、私もね、下手投げていきます。いきました、泳いでいきました。下手でいきますね。AI からのお知らせでした。さあ、こちらね、熊五郎の竿の先、土壌が泳いでおります。ね、すぐ2メーターぐらいの間隔でこちら宗蔵部長の竿、はい、こちらもね、先土壌が泳いでいて、あと大物がね食らいつくのを待っています。これ宗蔵部長何、一応サッパも釣って、あ、そうです、サビキも今やってましたよ。はい、やっぱ土壌だけじゃ物足りないんで、ね、物足りないんでね。そうです、サッパを釣ってそれも泳がせたい。それもそうです、はい、じゃあ前回確かサビキで何にも釣れなかったですよね、あなた。そう、ここでね何も釣れなかった。あ、2時間以上サビキやってたよね。2時間以上サビキやった。1個も何も釣れなかったよね。そう、あのあれね、友達とずっと話して終わってしまったみたいな感じになってしまった、うん、でも話してる間もずっと竿は揺らし続けてたように見えましたよ。そうですね、だから2時間つまり揺らして何も釣れなかったと。そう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 、やばいです。今日はね、さすがに、今日はさすがに釣ってくださいよ。そうですね、お見せします皆さんに。うん、まあ待っててくださいよ。最低サッパ1。そうですね、はい、まずそれだ。トップを揺らしてみてください。全然来ない、全然来ないです。ただね、魚目の前にはいるんですけどね、来てくれないんだよな、部長に。
さすが坊主連盟、全日本坊主連盟会長だけありますね。本当さ、あの坊主連盟会長らしいですよね、僕も本当に。ただあんまり会長ずらし、会長ずらな、会長ずらじゃないけど、会長会長ずらしたくない。いやもう人懐っこい鳥また現れたな。ちょっとね、熊五郎の方のこの土壌ね、ちょっと反応ありますよ、引っ張られてます。うん、ものすごい引きでした、今これね、映してほしかった、もしかしたら。あ、何か引っ張ったね。引っ張ってますね、熊五郎の方のドジョウちゃん。なんだろう、なんかね、今すごいことになってます。ただその後続かないとこ見ると、魚が食ったわけじゃないのかな。我々もこれでも、ほらすごい動いてる、動いてますね、ほら。あ、本当だ。これは何でしょう、皆さん逃げてるんでしょうか、どうなんでしょうね。これはもう上げてみた方がいい。あ、でもすごい、ほら、どうなんでしょう。竿に反応ありますね。まあまあ力あるやつじゃないとな、こんなに。際どいな。次へ大きく動いたら、エイではないんだよな、エイだったらもう、そうだね、もうすぐに引っ張ってジーってなってます。そうそう、竿を持っていかれると思うんで、食ったとしてもその場からあまり動いてないやつだから。俺は期待するのはヒラメだと思うんですよ。ヒラメはそこまで逃げないと思う。あ、そうなの。ヒラメは何、食ってじっとしてんの。そう、ゆっくりね、よく食べるって言ってたら、ヒラメ40って言われてるんで。あ、なるほど。だから40秒食べてんだ。そうですね、まあ40でも早いっていう人もいますけど、1分2分待った方がいいっていう人もいます。わかりました。じゃあもう少し食わせましょう、ね、食うのが下手な魚だからね。なるほど。じっくり食わせればいい。これが今日のラスト。結構ね、当たりが続いてますよ。これ何、ラストの。もう違う、もうこれもラストってわけじゃないけど、もうこれで今日逃したらもう魚はいないでしょう。今日来ない、来ない。あ、鬼合わせ。ヒラメだったな。じゃあヒラメでした多分。あー、いない。あー、いない。いないです。でも今直前まで動いてましたよね、ビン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 ね。あの釣り始めて2時間、2時間は超えてます。2時間超えてますね。まあ2時間超えたんだけど、今日はね、何かあった、反応。反応がないんですよ、ね、やっぱりあの坊主逃れね、できるサビキモノやっていますけど、なかなか魚が来ない。本当に坊主逃れっていうのがなんか嘘に聞こえてきた。2時間以上サビキ針揺らし続けて、サッパの位置も来ない。本当ですね。なあ、もう俺坊主連盟の会長脱退しようと思ったのに、本当にもう、もう何でもいいから本当魚見してくださいよ。もうハゼでいいからって、ハゼでもいい、フグでもいいよ。フグでもいいっすね、はい、チビフグでもいいっすよね、うん、チビフグでいい、魚なんだからさ、はい、いやいやいや、参りましたね、本当に参った。どうしたの。もう新発見ですよ、これは新発見。何新発見だ。魚だと思うんだけど、これ気のせいかな、ほら、あれ何、あれゆらゆら揺れて、黄色い物体ですよ。あれ何、これ、なんかね、カレーのね、黄色くなったバージョンですね。カーブ、あれ、すくってよ。あ、これ魚だ。やっぱりさ、さっきからさ、あ、これ伸びないんだ。伸びるよ、ここで伸びる、ここで伸びる。あ、でも限界か、これ。いやいや、もっともっと伸びる、届くんだから。うん、届くんです、はい。よし、よいよ。やべやべやべ、逃げられる。生きてる。あ、あ、もう生きてる。あ、何今の。あ、何今の。すごく泳いだぞ。生きてたの。ま、あ、まだ あそこにいるよ、あっち。これ、新発見なの。ああ。あ、いや、あ、いや、逃げられた。
もっと向こうに行っちゃったよ。今これ魚だったっすよね。魚だし元気だったの。死にそうでもなかったの。いる、いる、浮いてきた。ちょっとこっちに近いの待とうよ。あ、浮いてきた。もうちょっと待って、一回これ閉じよう。うん、だいぶあっち行っちゃったよ。何、俺こんなに伸びんだったらもっと早くしとけばよかったな。いる。何だったんすかね、あれ。あの魚、黄色い魚な。ああ、つくんじゃなくて釣りたかったけどね。ほらほらほら、浮いてる浮いてる。あ、浮いてきた。何あれ、何あれ、わけわかんねえのいるもんすね。ほんとだな、何これ。なんか死んでるようにも見えますけどね。ほら、何にあれ、死んでるように見えるけど、救おうとしたらさ、泳いでったじゃん。うん、平べったいやつ。うわー、見たかったあれ。いや、もうカメラではちょっと映してた。いや、今またね、なんか上の方に浮かんでんで、横になってる。何あの魚、なんか不気味っすね、あんな黄色いとね。うん、毒持ってっかも。あ、でもこれ誰か、まあ、でも毒持ってるとしてもちょっと一旦陸にあげたかったね。うん、触んないからさ。これは何の魚か分かる人コメントね。だ、この配当がボツになりませんってことさっきまではね、もうボツ寸前でした。もうボツにしようって言ってたのにね。総務長、あの不思議な魚を発見しましたね。分かった。何やってたの、あの魚。あれはね、ひなたぼっこしてるんですよ。なるほど。あれもしかしたらね、うん、ここにあげて、うん、まあ、ちゃんとね、動画に映してれば、もしかしたら絶滅危惧種だったかも。あ、なんか新種発見かもしれない。新種、そうそう、あ、絶滅じゃね、新種発見で、もしかしたら我々は表彰されるかも。メゾウゴとかそういう名前ついたかもね。うわー、だってあんなの見たことないですよね。ない、見たことないです、あんな、な、死んでんのかと思った、最初さ。落ち葉の、なんか、その、葉っぱ、葉っぱ、ちょっと大きい葉っぱがただ浮いてるもんだと思った。梅沢部長、はい、結局あの土壌の泳がせ 3M パーク、そう、あのね、坊主でした。今日こそ泳がせをしてね、まだ今年は泳がせで魚釣れてないんで、2022も泳がせで魚を釣ったぞっていう企画にしたかったんだけれども、ものの見事にまたやられましたね。でもね、今日ね、新種を発見したんで、まあ、それがね、あの無事このカメラに収められてるかどうか、ちょっと帰ってはっきりパソコンに取り込んで見てからのお楽しみになりますけど、はい、映ってればもう新種の魚の可能性あるんでね。そしてね、さかなクンに見てもらうぐらいのね、今回はあのみんなにちょっとツイッターで騒いでもらってね。そう、みんなこんなのがいたんだってよってなって、そう、拡散してほしい。仙台港 3M パークにいたぞって拡散してもらって、それを見たさかなクンが、いや、その魚はね、なんとかですよってね、来るのを待ちましょう。そう、それかもしくはさかなクンでもわからない、そうですね、ギョギョってなって、これはもう新種ですってなったらもう最高だね、はい、そしたらもう私と熊五郎さんのね、許可が必要になりますから。そうだね、そういうことだね。この映像をね、使うのはね、使うのに、そうだね、はい、お待ちしてます、はい、お待ちしてますっていうか、まず今日釣れなかったけどありがとうございました。またね、よろしくお願いします。はい。
ああ